第17章、アミの真実の姿。アミの両親と名残を惜しみながら別れ、僕たちは新たな未知の目的地へと向かった。その時、僕は光の速さが1秒に約30万キロメートルだということを思い出した。急にアミの円盤のスピードが知りたくなった。地球とキアはどのくらいの距離があるのと聞くと、おおよそ800兆キロメートルだよ。とアミが答えた。キアへ行くまでにだいたい10分くらいかかった。僕は何とかスピードを計算してみようとした。でもちょっと考えただけで、あまりに膨大な桁の数字に頭が混乱してしまった。ペドリータ、もし我々の円盤の動く速さを計算しようというなら、それは時間の浪費だよ。我々は即時に位置するんだ。でも、ほんの数分だとしても、ある場所から別の場所へ行くのにいくらか時間がかかっているじゃない？どうして少しも時間がかからないっていうの？そうは言ってないよ。アミは笑って答えた。そうじゃなくて、円盤は一瞬のうちに目的地に着いてしまうんだよ。別の場所へ行くのにかかる時間は、この円盤の装置が目的地への距離や位置を測ったり、通常の時間空間とは異なる次元を通ってから、いかに安全に目的地に現れるか準備するためにかかる時間なんだ。わかる？だって隕石の通過するようなところは避けないといけないからね。例えば、それは反対側にある回転木馬により早く乗るためには、自分の乗っている木馬から降りて、向こうから来るのを待って飛び乗るだろう。ちょうどそんな感じだよ。でもこれはそれよりもはるかに早いんだ。アミ、これからどこへ行くの？この話題にはほとんど興味を示さなかったビンカが聞いた。君の家キアだよ。もうそんなに早く？彼女は不満だらけの声で言った。僕は何か胃にずっしりと重たいものを感じた。もうちょっとすると、ほとんど自分の分身のように感じていた彼女を失う。それは自分の腕を切られるよりもさらに辛いことだった。まるで死刑台に向かっているような耐え難い時間だった。全身が凍りつくような寒いところから突然、暖かい暖炉のある部屋に通され、用意された熱いコーヒーをいざ飲もうとしたら、再び表へ出ろと追い出されるようなものだった。そんなことあってなるものか。僕が許さない。もしビンカがキアに残るなら僕も残る。と強く断言した。でも僕の強がりは小さな宇宙人の笑いを誘うだけだった。アミは不正愛に満ちた声で優しく語りかけてきた。ペドリートもビンカもいいかい？そろそろ執着から離れるということを学んでいかなければならない。人生は表面的に自分の欲するままに動くのではなく、神と完全に調和の取れた我々の内的存在に従うということなんだよ。その言葉は僕にとって思い切り不愉快だった。僕の中にはたった一人の僕しかいないと挑戦的な口調で言い返した。僕はビンカと絶対別れない。第一、どうして僕より小さい子が僕に命令なんかしなくちゃならないんだ？たとえ進んだ世界の宇宙人であったにせよ、円盤の操縦ができるにせよ、僕より下だ。だから僕の人生は僕が決める。ビンカは僕と一緒だ。もしキアがダメなら彼女が地球に来るんだ。そうだろう、ビンカ。その通りよ、ペドリート。彼女も強い口調で言い放った。そうだ、聞いたかい？これからはずっと二人でいて、もう君のような哺乳瓶を加えたようなちっちゃな子供の言う通りなんかにはならないよ。アミは大きな穏やかな目で僕たちを見た。そして唇にわずかな微笑みを浮かべていった。
テリはキアにだけいるのかと思っていたよ。その言葉に僕たちはひどいショックを受けた。すぐに僕たちがテリと同じような行いをしていることに気がついた。それじゃダメなんだ。少し落ち着いてくると恥ずかしさでいっぱいになり、顔を上げていられなくなった。だいぶ経ってから視線を床から離してアミの方を見た。アミはもういつものアミではなくなっていた。光り輝いた純粋で美しい全く別の存在と化していた。僕は自分を汚く醜い虫けらか雑菌のように感じた。光いっぱいにあふれたアミの視線に僕は全く耐えることができず、再び視線を下げた。アミは変貌していた。あの普通の子供のように見せていたマスクを取った本当の姿を僕たちに見せつけた。それは神々しいまでに燦然と光り輝く存在だった。ビンカは僕の横で泣きじゃくり始めた。彼女もまた僕と同じように顔を上げることができないでいた。どうして今まで本当の姿を現さなかったの？僕は床を見たまま敬意のかけらもなく汚い暴言を吐いたことを虚しく弁護するかのように言った。何のことを言っているのか全然わからないよ。僕を見てごらん。何か変わって見えるかい？そう言われてゆっくりと恐る恐る視線を上げた。僕の目の前にはいつもと変わらぬにこやかに微笑んだアミがいた。その微笑みはさっきの劇的なまでに緊迫した場面を少しずつほぐし始めていた。もうあの光り輝いた子供ではなく、いつものアミ、僕たちの友達のアミだった。でも何かが違っていた。まだ僕の脳裏にはあの別のアミの記憶がはっきりと残っていた。彼の顔は普段と変わらなくなったけども、そこには別の顔、別の存在の入り口がはっきりと暗示されていた。その向こう側に並々ならぬ大きな存在が隠されていることがありありと感じられた。ビンカは彼の前に歩み寄りひざまずこうとした。まったく偶像崇拝が好きだね。ホーミは笑いながらビンカの膝が床につくのを阻止した。どんな兄弟にも、たとえどんなに優れた上の兄弟にもひざまずいてはいけない。我々は神の前にのみひざまずくことができる。ただ自分の心の奥底、孤独の中での内的コミュニケーション、つまり瞑想と祈りによって初めてその目に見えない存在にひざまずくことができる。おいで、もう一つの部屋を見せてあげよう。そこで思考の神聖と通じ合うことができる。アミは一つのドアの方に僕たちを導いた。引き戸を開けると中は薄暗い闇だった。ただ奥にあるとても小さな光だけがその周囲をわずかに照らしていた。中に入った。我々のすべての円盤の中には搭乗員の数に合わせて大きさの決められたこのような部屋があるんだよ。アミは扉を閉めた。やがて暗闇に目が慣れてきた。部屋の左右には2つずつつながった椅子が床に固定されていた。奥の正面の小さな光がうっすらと床にある横長のクッションを照らし出していた。まるで小さな礼拝堂にいるような感じがした。アミの声が厳かな口調に変わった。奥の方でひざまずいてもこの椅子に座ってもいい。ここで我々は瞑想したり祈ったりする。瞑想の方がいい。祈りは自分と神と別々だけど、瞑想は神聖と一体だ。その中に融合してしまう。僕たちはひざまずくことにした。多分そうすることが必要だった。クッションの上にひざまずいたとき、アミが何かを操作した。
室内はゆっくりと、もうこれ以上は想像できないくらいに美しい照明に満たされた。バラ色、金色、リラ色、紫色などの数えきれないような多様なトーンが混じり合いながら、壁面に揺れた別の次元に滑り込んだような錯覚に陥った。ビンカは唇に微笑みを浮かべ、うっとりとした様子で見入っていた。少しずつその色彩に影響されて、なんだかとても奇妙な感じがしてきた。まるで自分自身の内部に逃避してみたいような、そして目を閉じて感じ始めつつある気配に身も心も任せてしまいたいような欲求だった。すべてがとても大きく、そして美しかった。だけどそれが僕の心の中でのことなのか、それとも外でのことなのかははっきりわからなかった。多分一番最後に脳裏に残っていた記憶、それは時間空間の外にある大宇宙をさまよっている宇宙船の中にいたことだった。そして同時にまたその大宇宙の中心にもいた。だって僕はその時想像の中心そのものとも通じ合っていたんだから。その後で僕の意識をいっぱいにしたのはもう思考ではなく、知性を通らずに僕自身の存在の奥底にいきなり達したあの感覚、あの体験だった。僕はもう考えていなかった。ただただその中に激しく生きていた。金色の光が僕を包み込んだ。その光は一つの存在だった。僕自身がどんどん大きく、無限に永遠に感じられた。それは意識の純粋な幸福。僕の頭にはもうたった一つの疑問さえもよぎらなかった。なぜならその時僕は全ての答えを握っていたんだから。今はもう一体何をどうやったのかはっきり思い出せない。でもあの瞬間、僕は過去、現在、未来のすべてを知っていた。自分のこと、そして宇宙のこと。いや、それ以上だった。僕は宇宙の中心だった。僕が宇宙を操作していた。僕の中からすべての銀河もすべての魂も流れ出ていた。そしてその後で一種のリズム、僕の呼吸とも脈拍とも思えるリズムに戻った。にもかかわらず、僕はそれよりもはるか彼方にいた。僕の中心には幸福に満ちた大きな平静さとあふれるほどの英知があった。そこに僕の平穏があった。今、あの状態をうまく表現することは簡単じゃない。すべてが隅々まで完璧であり素晴らしかった。苦悩さえもそうだった。長い時間を経てみれば、苦悩も一つの教えであり清めであり、過ちの結果であり、そして強くなるための試練でもあった。苦悩とは何かを忘れていることが原因だったということがはっきり分かった。何かを。でも何を？その答えは分からなかった。僕の意識はだんだんと平常の水準に戻りつつあった。少しずつあの普段の頭の中でのいつもの問い、いつもの疑いの中へ、そこで答えを見失った。何を忘れているんだろう。自分の肉体を感じた。僕の重い膝はクッションの上にあった。僕の一部分はその小さな体の中に戻るのを望まず、別の自分はその中に入るよう僕を押し合った。でもその答えを知るためにはどうしてもまた宇宙を操作したあの感覚、あの無限の英知いっぱいの中心点に戻りたかった。何かを忘れているのが苦悩を生む原因だった。
でもなんだろう。一瞬、あの感覚に戻ることができた。でも、強い力がそこにいた僕を引っ張り、円盤の中へ、そして重い体へ引き戻した。君の使命を思い出して。何かの声を聞いたように感じた。君の使命は下にある。僕はちゃんと知っていた。でも思い出したくなかった。反発した。上に登りたかった。上に登るにはまず下に行くことが必要だ。と内的な声が言った。何を忘れているために苦悩が生まれるのか思い出せなかった。本当の自分、内的存在を忘れているんだよ。とアミが僕の隣で言った。それが必要な答えだった。それが最終的に円盤へ、あの空間へ、僕の体へ戻ることを決めさせた。目を開けたとき、あの美しい光はもう消えていた。ただ、僕の目の前にあの小さな光だけが灯っていた。ビンカは小さな宇宙人の横に立って感動に目を潤ませて僕を待っていた。少しずついつもの僕の現実に、いつもの無知と過ちにまみれた現実に戻っていった。そう、内的存在を忘れているんだ。消えていきつつあるその言葉の意味を忘れまいとして僕は言った。そう、それが我々が過ちを犯す原因なんだ。そしてその過ちの代償を苦悩として支払うことになるんだよ。よくわからない。僕の内的存在って何なの？神聖だよ。とアミは僕を起こしながら言った。宇宙礼拝堂とでも言ったその空間を出ながら、僕は幸福の中心点とか無限の英知といったあの体験と感覚を忘れまいと努力した。それなんだ。それが内的存在なんだよ。決して忘れないようにね。いつも君自身のその部分から離れず行動すれば、決して過ちを犯すことがない。だから苦しむこともないんだ。その通りだよ、アミ。僕は僕のすべてが英知だったところを体験した。私は私のすべてが愛だったところ。ビンカが感動を込めて言った。愛と英知、わかったろ？だから補い合ったカップルなんだよ。君たちの一人一人が神聖の一部を明らかにするんだ。アミは操縦室の方へ向かった。見てごらん。さあ、キアに着いたよ。でも、もう反乱を起こさないだろうね。アミの言葉は僕たちが彼に突きつけた暴言を、そしてあの燦然と輝いた存在への変貌を思い出させた。アミ、説明して。あの変貌はどういうことなの？その変化の大部分は君たちの方にあったんだ。わずかの間だけど物事のあるべき姿を見ることができたんだよ。表面に見えているもののもっと向こうにあるものをね。我々は皆思っている以上の何者かなんだよ。誰もがみんな輝いた存在なんだ。でもある特別な瞬間だけ我々は自分や人の本当の次元というものを捉えることができる。とても悪い行動をとっていたから君たちの内的存在がその間違っている行動を気づかせてくれたんだ。君たちは自分たちの愛を守ることだけを望んだんだからね。別れ別れにならないってこと。愛は暴力の最も大きな原因の一つなんだ。あまりに理屈の通らない説明に当惑して僕はビンカと顔を見合わせた。愛ゆえに母狼は自分の子に危害を加えようとする者に対してより獰猛になる。人間も一般的に言って自分たちの愛のためには人に対して残酷になりエゴイストになる。
こういった愛が戦争を生み出す。こういう愛が君たちの世界をとても危険な状態にしているんだよ。偽りの愛だね。と僕は理解したつもりになっていた。いや、そうじゃないんだ。それも愛なんだよ。ただ低い度数の愛なんだ。我々はそれを執着と呼んでいる。執着ゆえに盗んだり嘘をついたり殺したりする。生き抜きたいというのは一つの愛の形だ。でも、ただ自分自身や自分の家族、小さなグループや自分の属している団体や党や派閥に対してのみだ。悲しいことに、そういった生き方のせいで、すべての人たちが命を失う寸前なんだ。それは皆、過度の執着の結果なんだよ。その通りだわ、アミ。と少し考え込んでいた様子のビンカが言った。多分、テリにしても、きっとそういう愛でもって行動していると思うわ。悪意ではなくて。素晴らしいよ、ビンカ。そう考えられただけでも世界が変わるよ。ずっと高い視点だ。暴力で争っている党派を超えた高い視点だよ。悲しいことだけど、テリワコとテリスーモの争いのため、私たちの国スアマはとても危険な状態にあるの。キアにあるのはたった一つの国だよ。テリとスアマによって形成されたね。それが君の世界なんだよ。この考えはビンカにとってとても新鮮な驚きだった。彼女が自分の属しているスアマの方に傾くのは当然だよ。僕には彼女の気持ちがよく理解できていった。またまた低い水準の愛だ。執着だよ。自分の属する派とその他の敵対した派。執着とは制限された愛のことだ。でも本当の愛に制限はない。今日まで君たちの星の人は執着を通して生きてきた。でもこれからは第3から第4の進化段階へ通過できるよう挑戦しなければならない。もしどうしても生き延びることを望むなら、もう執着は乗り越えて本当の愛に従わなければならない。その他の方法はありえないよ。ただ自滅が待っているだけだ。これが宇宙の法なんだよ。まだ分裂したままの状態の世界では、執着はそれなりの役目を果たしている。でもこの分裂が人類全体の生存を脅かさずに済むのは、科学的な水準がそれほど発達していない状態の時までの話だ。その後のちょうど君たちの世界のような段階の場合には、そのエゴイズムを放棄するか自滅するか、道は2つしか残されていない。アンバランスでエゴイスティックな愛である執着を放棄しない限り、公正で平和な世界を建設することは不可能なんだよ。どうしてアンバランスなの？愛には2つのあり方があるんだよ。一つは自分自身に向かう愛。もう一つは人に向かう愛だよ。空気が入り出ていく。ちょうど呼吸と同じようなものだ。執着があるとき、吐き出す空気の量よりもはるかに多く吸い込むようなものなんだ。すべてみんな自分のもの、もっと自分へ、自分の家族へ、自分の党派へ、そしてその他の人にはより少なく。これをアンバランスって言うんだよ。あなたの隣人をあなた自身のように愛せよ。訳中、マタイによる福音書、19章19節。僕は宗教の時間に習ったことを言った。それ、フストの言った言葉よ。どうしてそれ知っているの、ペドリート。フストって誰だい？キアの歴史上の偉大な死よ。それが宇宙の法なんだよ。それを説明したかったんだ。それが本当の愛。バランスの取れた愛なんだよ。人のことも自分と同じ量だけ同じように愛するんだよ。アンバランスにならないようにね。じゃあ、もし自分より人の方に向かって余計愛があったらどうなるの？と僕は聞いた。やはりアンバランスになる。ちょうど呼吸せずに全て空気を吐き出すようなものだよ。数分後には死んじゃうよ。
バランスって言葉、とても大事な意味があったのね。トビンカ。テリをスアマと同じように愛せよ。アミが笑顔で言った。そう努めるわ。実際にそう試みてみるわ、私。操縦盤のランプは円盤がキアの人には視覚できないことを示していた。円盤は地球のどこにでもあるような都市の郊外の空中に停止していた。でも外を観察する気にはなれなかった。別れの時が目の前に迫っていた。一体誰がいつまで離れ離れでいなくっちゃならないのか知っていよう。僕は悲しくなった。息もできないくらいだった。次の本を書き終えるまでのことだよ。とアミが言った。戻ってきたアミ再び。とかユダヤにしたらいいよ。アミ、君はとてもたくさんの知識や力があるけど、文法はあまり強くないようだね。と僕は言った。どうしてペドリート？だって戻ってきたってあれば再びって言わなくたっていいんだよ。重複になっちゃうからね。だから戻ってきたアミでいいと思うよ。その通りだね。語学はどうもあまり得意じゃないんだ。それは我々がほとんど言葉を使わないせいなんだよ。テレパシーの方が一般的だし、ずっと正確で確実なんだよ。でもアミ、さっき君の両親と話していたじゃない？でもそれは君たちに対する礼儀なんだよ。自分たちの言葉のわからないお客が来たとき、お客の言葉をもし知っているなら、それで話すべきだからね。今、どうしてその会話についての細かいところまで覚えているのかわからない。あの時、僕にはあの悲しい別離のことしか頭になかった。でも、いとこのビクトルに語っていると、記憶がはっきりしてきた。そうだ、アミはテレパシーで手伝ってくれるって言ってたっけ。